それではですね、ここでワンポイントしたいと思います。歩き方ですね。悪い例をしたいと思います。肩が曲がって、肩が曲がって、手が高く、頭下向いてます。こういうやり方の人いませんか？中にはね、いるかと思いますので、じゃあ別方のポイントといたしまして、かかとからつく。かかとからついて、つま先かかと。そのくらいちょっとやってみましょう。はい。かかとでついて、つま先で。